おざすこんちこんばんは、ポテトです。今日もネタの続きやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。今回ですね、チームスタイルレベル分析やっていきたいなと思います。皆さんはチームスタイルレベルいくつでガチスタを組んでいますでしょうか。せっかくね、チームスタイルレベルを100にしてもですね、週間 FP 入れたらね、途端に下がったりみたいな、そんなこともありますよね。そこで今回はチームスタイルレベルがどういう基準で成り立っているのか、ここをですねちょっと調べていきたいなと思います。リクエストいただいた方もねありがとうございました。ということでこれやっていきましょう。で、特にですね最近は試合中にですねチームスタイルを変えるという方もねちょっと増えてきているようなので、ここが一つ分かるとですね今後の戦術も一つ大きく変わるんじゃないのかなと思いますので、最後まで見ていってください。まずはですね、基礎知識としてですね、選手のチームスタイルの理解度みたいなのがこの数値になっていきます。ここですね、チームスタイル適正のところ、この数値が選手11人分あって、この数値と監督のこのチームスタイル適正の数値、分かりにくくなるんで監督数値って言いますね。監督数値、これが関係してチームスタイルレベルというのが出てきますよという形になっています。で、この時ですねベンチにいるメンバー、ここはですねチームスタイルレベル関係ないですね。チームスタイルレベルというのは変わります。なのであくまでピッチ上に立っている11人でレベルが構成されていきますよということですね。なので注意しなきゃいけないのは、選手交代なのでチームスタイルレベルが下がってしまうということがあるということで注意していただきたいなと思います。で、この監督数値が高いとですねチームスタイルレベルも上がりやすくて、低いとチームスタイルレベルが上がりにくいという形になっていきます。で、この数値を一つ一つ測定していきたいんですけども、例えばですねショートカウンターとかで言うとですね、これを一つ一つ78のショートカウンター、77のショートカウンター、76のショートカウンターという形でですね見ていくとですね、ない数値がね結構あるんですよ。なのでちょっといろいろまあね試していろいろ調べてみたんですけども、結論から言うとですね、この数値の基準っていうのは一定でショートカウンターだから上がりやすいとか、サイドアタックだから上がりにくいとか、そういうことはないということが分かりました。要はですねショートカウンターの87もロングカウンターの87もですね同じということが分かりました。なのでこれであればですねチームスタイルを気にしなければより多くの数値が見えるんじゃないのかなということで、ここからが本番になります。この数値をいかに見ていくか、これちょっと考えました。この現状に使うのはこの選手たちです。何が違うかって見れば分かりますよ。チーム戦術全部理解してる軍団ですということでチームスタイルを完璧に理解してる集団を作りました。これでですねこの選手たち全員ですねチームスタイルどれも全部99になってるんですね。ということでどんな戦術が来てもですね理解してますよと、チームスタイルレベル100にしますよという人たちが出てきました。こういう感じになってますよと。で、これをすることによってですね様々な監督を獲得してそれぞれの数値の変化量を見ていくことができるんじゃないのかということでやっていきます。はい、ということで、ある程度でもう監督たちをいっぱい取ってきました。いないんじゃないかなこんなに持ってる人。皆さん監督何人ぐらい持ってます？この監督たちと戦術完璧に理解している軍団を使ってですね測定をしていきたいなと思います。まずはですね監督の数値が どこまで低かったらチームスタイルレベルがね100じゃなくなるのか、そのところを見ていきたいなと思います。こんな形でですねチームスタイルをこう変更していくことで、チームスタイルレベルが見えてきますので、ここのところをですね一つ一つ数値にまとめておきました。はい、ということでこうなりました。ドンですね。監督数値が67、ここを切るとですね99になるということが分かりました。ちなみに68の数値を持った監督がどこにもいませんでしたので今回は測定できておりません。69とか以上になっていればですね100にすることができるという形になります。これだけで今日終わりませんよ。ここからですよ。それぞれの監督数値が影響しているのか、どう変化していくのか細かく見ていきましょう。測定方法はですね監督のチームスタイルレベルを見ていくんですけども、完全に理解している軍団99の選手たちから始めてですね、ここに1人ずつですねチームスタイルを理解していない人たちをこう交換して、そしてですねチームスタイルレベルの変化を見ていきますよということでやっていきましょう。この最初ですねこの99の選手たちをですね例えばこんな感じで変えてチームスタイルレベル変わるかな変わらないかなとか、こんな感じで分かってね、こうやって入れてチームスタイルレベル99になったなとか、こういうところをですね見ながら、じゃあどれぐらいから変わっていくのか、どれぐらいから変わらないのか、そんなところをですねこうやって見ていきたいなと思います。はい、ということでやっていきました。ですねこんな形になりました。はい、ということでこの表のねまず見方から見ていくんですけども、上がこれがですね選手の数値の合計になりますね。でその下が平均値になっていきます。
で今回ね測定してて一つ分かったことがあるんですよ。選手の平均値によってチームスタイルレベルが変わるということが分かりました。この小数点からこの下、これ切り捨てになってます。なのでここの数値が変わるところによってレベルが変わっていくということが分かりました。厳密に言うとですね、チームスタイル適正94の選手が2人いるのと89の選手が1人いるのは変わらないというような形になっていきます。なので人数ではなくて合計、あえて言うならば平均値で、分かれ目というのは小数点以下を切り捨てた段階ですかね。なので例えばですね、ここで言うと77、71とかで言うとですね、99の選手が11人、例えばですね、これで言うとショートカウントは70ですね。なのでこの表で言うとここになるんですけども、99度がね11人いるときはチームスタイルレベル100になるんですけど、ここにですねチームスタイル適正98のネイマールを入れるとですね99になるんですね。この1でも下がると99になるということがわかるかなと思います。なのでこの平均値がですね、ここが98台になったら変わるという形になります。でちなみになんですけども、この間は変わらないですね。変わらないので、例えばですねここに90の選手、これ入れてもですね99のままですね。98を入れても90を入れてもですね99なんですね。これ平均値がまだ98台だからですね。98台なのでレベルも99となっているという形になりますね。はい、そんなところの違いがありますよということが分かりました。なので案外ねシンプルな計算式が組まれてんのかな。でちなみにこの空白になってるところ、ここに関してはちょっとポテト調べ的にはいなかった、この数値を持った監督がどこにもいなかったのでちょっと空白になってます。下まで一応やったんですけど、これ下をねやってる途中でですね、いやこの監督使わなくねってなってやめましたなので今回64以上調べてきましたね。63とか2とかこの辺もいるかもしれないんですけど、ちょっと調べてないですね今回はという形になっております。はい、ということで、平均値が90台になるまでやってきましたよというところですかね。で実際皆さんがこれをどう活用するのかなとか考えたんですけど、様々あるかなと思ってですね、ちょっといろいろ数値出してきました。ないところちょっと非表示に1回しますね。まずは、一番これを使うのかな、週間選手の数ですかね。チームスタイル適正90の選手ってことです。他の選手がチームスタイル適正99だと想定した時に入れていくとどう変わっていくのかをここに数値になっておりますよと。なのでここに関しては0人ですね。で1人入れるとこうなりますよ、2人入れるとこうなりますよというようなところになっていきます。なので87のところに関しては7人まで入れてもうまだ100っていうね、これすごい7人まで入れていいんですね。なるほど。はい、という形になっております。で9人入れても99ですよというような数値が分かりますよ。で次はここら辺はあんまりないかもしれないんですけど、最低数値ですね。他の選手が99だという仮定した状態で最低選手1人これぐらいの選手がいるとこの数値になりますよというところですね。一番最初はねもちろん99で、その次が98からの人ですね。98以下の選手がいると、この数値になります。でその次は87以下がいると、以下なので87も含まれますけども、87がいる時点でこの数値になりますよというようなところになっておきます。この辺は実用的じゃないかもしれないですけどね。なのでこの辺は割と実用的かもしれないですね。50とか40とかの選手がいても一応ね100にはなるんですね。周りが99であればですね。あとはこれ不足分ですね。全部が99から見て何個分不足してるのか、全部99にしてない場合も多いと思うんですよね。95とか964とかにしてタレントポイントをね振るのをやめてることが多いと思うので、という意味では足りてない分をこれで数えればいいんですね。95と94の選手がいるということはですね、例えば5と4を足して、9だから、じゃあこの間かというような形になりますね。意味わかるかななので手持ちのガチスカを見るときにですね、99から見て足りてない分を数えてですね、14だったからじゃあ自分はここかと。で監督がこれだからじゃあ100だねとか、監督これだからじゃあ99になるんだねとか、もしくは今は100だけど残り10までは残り10減らしてまでは
チームスタイルレベル100だなとかね、いうのがわかるかなと思いますので、そんな形でね、ちょっと各々使っていただければなと思います。で、こういう数値出すとですね、過去にもあったんですけど、勝手にブログとかに載せられるんですね。まあいいんですけど、まあブログ載せる人は言ってくださいね、前もってね、連絡待ってますね。で、逆に皆さんもネット上で見つけたら教えてください。なんか載ってるよと、ポテトの数値なんか載ってるよみたいなね、いうのは教えてくださいね。ただツイッターとかにスクショ載せたりする場合には全然いいんですけど、その時はね、できればね、ポテトっていう YouTube で動画出してるよみたいなところを載せてくれたら嬉しいなと思いますのでよろしくお願いいたします。で、ちなみになんですけど、ほとんどの方が監督数値80以上のね、監督使ってるかなと思うので、もうちょっとその下まで調べておきました。こうやって見るとですね、監督数字が高い監督を使うとですね、たとえ11人全部ですね、週間 FP とかクラブセレクションの選手を使ってもですね、そこまで下がらないというのが分かりますね。で、ちなみにポテトはですね、ロングボール戦術を使ってますので、監督数値が一番高いのは77なんですね。なので、この表にはいませんが皆さんはね、参考にしていただければと思います。なので、87の監督を使ってるのにね、週間 FP5 人入れたら99になっちゃったよとかね、いう人がいたらですね、周りの選手ちょっと見てあげてください。チームスタイル適正を上げたらね、7人まではね、100のはずなのでね、そういったところも今後のね、タレントポイントの振り方とかの参考にもしていただければと思います。そしてですね、これ僕ね、もう最強監督持ってたんですよ。これね、分析で使えるかなと思ってね、昔取ったのをずっと忘れてたんですけど、これね、実際今取れなくて、この監督なんですけど、アルゼンチンのクラウディオ・ソチェック監督っていう監督なんですけど、この監督ね、チームスタイル適正全部70なんです。ということは、さっきのグラフの表を見ていただきたいんですけど、70はね、チームスタイル完全に理解集団はですね、どのチームスタイルにしても、チームスタイルレベル100になるんですね。ということは、試合中にもう変え放題なんですよ。チームスタイル、もう変え放題の、もう最強の監督っていうのをね、持ってました。まあね、試合中にね、そんなチームスタイル変えるかって言われるとね、まあそういうのはもう、今日はなしにしておきましょう。はい、ということでね、いかがだったでしょうか。いつもとね、違った雰囲気でお送りしてきましたけども、皆さんのご意見、ご感想、フレーム等々ですね、あれば教えていただければと思います。チャンネル登録者数5000人を目指しております。どうか、この動画が良かったらですね、高評価、チャンネル登録をしていただけると、すごく励みになりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ということでですね、次回はメンテナンス時にお送りしますので、よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。